僕の場合は少し浮いてくるぐらい、表面だけパリッとなって中はジューシーに仕上がります。澤田飯店の澤田と申します。今日はですね、パーティーメニューにぴったりの油淋鶏を作りたいと思います。付け合わせの野菜ですね。葉物、サラダに使うような葉物がいいとは思いますけども、今日はフリルレタスですね、使います。時間を置く場合はやはりこの色が変わってしまうということもありますんで、手でちぎっていただいて、これを洗います。で次はソースに使う香味野菜を切っていきます。まずは白ネギですね。こんな感じで目を入れてですね、気持ち粗いぐらいがいいです。細かすぎると、切れない包丁で切った時に水分が出ることと、やはり食感がなくなってしまうので、今日ちょっとシャキシャキっとした食感を残したいので、少し粗めに切ります。ヘタを落として種を取ります。これ細かく刻むので、ヘタの部分ですね、上と下のヘタの部分も使っていただいて大丈夫です。これは、じゃあ赤パプリカですね。赤ピーマンでも大丈夫です。こちらも種を取って細かく切っていきます。あとは生姜ですね。生姜は叩いていただいた方が、香りが出るので叩いて使います。叩いて半分に切ってですね、これを刻んでいきます。生姜は、粗すぎると、辛くなってしまうので細かめで切っていきます。で先ほどのフリルレタスは、ですね、水につけてシャキッとさせたら水を切ります。鶏もも肉ですね、こちらを使ってですね、鶏もも肉には軟骨などが残っているので、
そちらを取っていきます。この辺りですね。ここと。あとここに軟骨が残ってるんで、います。あとはこの下の部分といいますか、この細い部分はこっちは筋っぽいんで、ちょっと筋を切っていきます。まずその前にこちらを開きます。開いて厚みを均等にして火の通りを揃えます。でここで血管ができたんで、この血管を取ります。はい、でここに軽くですね、目を入れます。これによって、肉が柔らかくなります。はい、塩、と胡椒、ホワイトペッパーです。両面ですね、皮面を食っていきます。はい、先ほど下味を振った肉をボウルに入れまして、卵ですね。しっかりよく揉み込んで、卵を吸わせます。だってなくなってますね、ステーキ。やっぱ水分を吸わせるっていうことで、保湿っていうんですか、はい、ジューシーに仕上がります。もう豚肉のスライスなんてバーッとあるとめちゃめちゃ水吸いますよ。これ半分ぐらい普通に水吸っていきます。あとこれ片栗粉ですね。片栗粉と小麦粉ですね。これ割合としては1対1です。大体1対1合わせたものをですね入れていきます。この揚げ物って一番大事なのはこのやっぱり衣ですね。結局この衣が一番大事だと思います。僕の場合は少し浮いてくるぐらい、多分普通だったら家だったらこれは入れすぎじゃないのっていうぐらいしっかりこう浮いてくるぐらい入れて、そこからですね油ですね。っていうのは粉がそうですね。混ざりきりな。そうですね。ちょっと表面に浮くぐらいですね。ここにあと油を入れていきます。ちょっと油で伸ばすようなイメージですね。浮いた粉を油で伸ばしていってっていうような。そうですね。ごま油はこのまだ臭みも消してくれますし、でこれを揚げていきます。この油を入れることによって、この食感がサクッと上がることと、ごま油によってその鶏の臭みっていうんですかねが消えて、ごまの香ばしさ、ごま油の香ばしさが、足されます。じゃあ油ですね。油はだいたい180度ぐらいですかね。で入れます。じゃあ入れます。広げていきます。
あ、これ別に向きはないですね、入れるときに。ちょっと表面を固めます。これって結構まあ高いぐらいの温度です。190ぐらいあるかな。もう1枚を入れます。表面が固まったら戻して、あとこれで一回温度を下げます。多分160ぐらいですかね。なんか泡がちょっと軽く出るぐらいですね。やはりこう高温で揚げ続けると、お肉の水分が飛んで硬くなってしまうので、一度表面を固めたら一度温度を落とします。火を上げていきます。時間が経ってそういう止めてたやつを一度温度を上げてですね、温度が低すぎるとこの衣が落ちちゃうんですよね。やっぱりもう一度しっかりこうある程度固めてあげると、一度取り出してあげます。合ってるかな。これちょっと寝かせます。余熱で火を入れていきます。時間として、まあ、揚げた時間と同じぐらいなんで、まあ、入れてから今で多分5分ぐらい、5分間寝かせます。その間にソースを合わせていきます。上白糖ですね。そこに、お酢、しっかりと溶かしながら入れていきます。あとは醤油、しっかりと、砂糖が溶けきるまで混ぜます。次に生姜ですね。生姜、白ネギ、そしてピーマン、赤ですね。赤ピーマン、赤パプリカですね。赤パプリカとピーマン入れます。で最後にごま油を少量ですね。こんな感じです。はい、そうです。まあイメージは外から火が入っていくじゃないですか。言ったら外持ってる熱がこうずーっと入っていくわけですね。だから外側が多分70度だったらね、その70度の熱がずっとこう中に入っていくんで、そうやって火を入れることによってなるべく極力水分を飛ばさない。でもしっかりやっぱり最後揚げるときはね、どうしても水分を飛ばさないといけないんで、やっぱりそれまでに水分を飛ばしてしまっているとどうしてもパサついてしまうんで、5分置いたらですね、次揚げていきます。もう火が入って、もうほぼほぼ火が入っているので、あとは表面をパリッとさせます。つけたまま温度を上げてしまうとお肉の水分まで飛んでどうしてもパサついてしまうんで、これはやはりこの表面だけ、皮面の方ですね、
だけのこうパリッとさせたいんで、こうやって油の温度だけ上げてこれをかけていきます。そうすることによってこう表面だけ上がって、表面だけパリッとなって中はジューシーに仕上がります。こんな感じですね。多分想像したら分かると思うんですよ。この中に全部つけてあげたらもう絶対にダメじゃないですか。でも皮目ってやっぱり結局ね、その水分は飛んでいかないんで、そこに油かけてある。言えば本店のクリスピーチキンと一緒ですよね。あれも皮目にぶわーっと油かけて皮をパリッとさせる、それと同じような工程ですね。でもずっとつけてあげてるわけじゃないから肉の水分は飛んでいかないっていう、表面だけがパリッとなっているっていう状況です。上だと周りにですね、あ、危ない、多分なんかこうジューシー感伝わってくると思うんですね。こうやって肉汁が出てるんで。こう切る時も押してしまうと表面の衣がパリッとしてるんでボロボロになってしまうので、なるべく液体は周りからかけてあげてってことですかね。はい、油淋鶏の完成です。皮がパリパリでとっても美味しかったです。でしょ？すごいタレに使っているお野菜のこの食感というかシャキシャキ感がすごく良かったんですけど、このサイズ感、カットするサイズ感ってどれぐらいみたいなのがポイントであるんですか？あんまり細かくしすぎないとか。そうですね。ある程度やはり大きさがあった方がこう食べた時にジューシー感が味わえるんで、しっかりとした大きさがあった方がいいと思います。タレがしっかり絡んでる方が全然美味しかったです。でこれタレ全部こうバーッとかけたら下に落ちちゃうんですけど、なんか上手にタレを絡めて食べる方法ってありますか？それは別でも用意していただいてですね、食べながら切っていただいてもよろしいかと思います。鶏皿に取った状態で。そうですね。はい。はい。なるほど。見栄えとしては、上にちょっとこう香味野菜乗ってる方が見栄えもしますし、
まあ、そのちょっとパリッとした部分と、まあ、ちょっと使ったような部分があっても食感の違いだったり味の違いを楽しめていいかと思います。はい、じゃあ今日はありがとうございました。